2月3日は節分の日、今年の恵方にあたる天郡地獄寺観音に集まった人々は境内をうずめ尽くして大にぎわい。熊内、鬼は外と年男たちが景気よく八俵の豆をまきました。一方、大須観音の人たちも県庁の知事室を訪れて、まずは今年の厄払いです。古式豊かにこの年の繁栄を祈りました。第12回冬季国民体育大会は天皇皇后両陛下をお迎えして1月24日から新装なった日光スケートリンクで開かれました。アイスホッケーでは本県代表愛知チームは見事東京を10対2のスコアで下せば、期待のフィギュアでは道家豊選手が転倒よく2位に入賞。リンクいっぱいに妙技を見せるのは高校女子に優勝した倉橋ひとみ選手です。こうして本県選手団の活躍は目覚ましく、総合第3位の好成績を収めました。良い働き口を求めて毎日大勢の人々が職業安定所を訪れますが、技術を持たない人々の就職はなかなか困難です。これらの人々の就職のため県では職業歩道に力を入れています。8カ所の歩道所の中ではまず木工作り、カンナのかけ方一つでもなかなか大変です。ここではろくろの使い方を習います。親切にコツを教えてもらって、どうやら格好がつくようになりました。また体の不自由な人々にも職業の道は開かれています。このように恵まれた施設の中で技術を身につけ、就職率も 100%、明るく社会へ巣立ってゆきます。